はい、じゃあですね、そうではだんだんどんどんぶっこんだ話をしていきたいんですけど、はい、グラビアアイドルから女子プロレスラーになる選手って、まあ、ちょいちょいたまにいるじゃないですか、はいはい、それに関してはどう思いますか？まずこの質問があることが私は不思議で、うん、なんというか私も映画がきっかけでプロレスラーになったので、はいはい、なんかプロレスを知るきっかけがそれだったわけですよ、うん、私はだからきっかけはもう何だっていいんじゃないかなって思います。うーん、なるほどね、はい、だからグラビアもしやってなかったらそこからプロレスっていう道はなかったわけじゃないですか、うん、でももう女子プロレスラー見るよりも絶対やった方が楽しいと思うんで、うん、人生に一回本当プロレスやった方がいいと思うから、うん、もうきっかけは何であろうと今プロレスを本気で真剣にやってるんだったら全然良くないですかって思います。なるほどね、うんうん、僕とかやっぱ古いタイプだから、はい、本当、はい、ちっちゃい時に、はい、幼稚園とかの時にテレビでプロレス見てすげえかっこいいこんな風になりたいと思ってでそのまま小学生中学生高校生になってもそれでもその子供の時の衝撃とか忘れられなくて夢を追ってもうプロレスラーしかないみたいな感じで飛び込んだから、はい、そういうなんだろうプロレス最初分かんなかったよく分かんなかったけど、うん、別なことやっててでプロレスにない別に批判的なことはないよ、はい、ないけど、はい、それでもともとプロレス見てきたプロレスファンじゃないのに、はい、プロレスをやってる人って、はい、なんか逆にすごいなと思うんだよね。あの好きで好きでしょうがなくて頑張ってなりましたは分かるんだけど、うんはい、なんだろう要はあんなに大変だし、うん、痛い思いもいっぱいするし、うん、なのによくこう昔からの夢とかじゃないのに入ろうって思ってでかつこうやって続けてるっていうのがすごいなと思う。まあそれは好きだからですよね結局は、うん、やってみて楽しかったらだと思いますし、うん、だってねあんな体だってもしかしたら跡が残るかもしれない、ね、傷が残るかもしれないですし嫁入り前の娘がね、いや本当ですよ、まあ、その辺の話はまたおいおい深く聞きますけど、はい、でもプロレスね好きで知ってもらうきっかけとしてはもう何でもいいんではないかと、はい、何でもいいと思います私は、うん、確かにそういう考えもあるよね、うん、なるほど、うん、じゃあ女子プロレスラーとして、はい、まあ、一番大切なこと女子プロレスラーにとって大切なこと、うん、何でしょうね突破的に何だろうな、うん、私女子プロレスが好きなんですよね。ほうなんかよくなんかこうプロ女子の選手が男子にバカにされたくない、うん、なんでプロレスなのに女子ってつけるんだみたいな言う人たまにいるじゃないですか。おお、あ男子プロレス、女子プロレス、うん、男子プロレスって言わないのに、ああそこそこ女子プロレス、なんか女子プロレスは女子プロレスって言うから、うん、なんかそれがこう劣ってるように感じるみたいに言う言葉をたまに聞くんですけど、じゃあもう女子プロレスって絶対言うんですよ。うん、で男子ってもちろんあの筋肉のつき方も女子よりやっぱりすごいじゃないですか。うん、でパワーもあるし体格もいいですけど、なんかこう女子プロレス、まあ、力では男子はかなわない。のかもしれないけど、うん、女子プロレスってなんか感情のぶつかり合いがすごくて、うん、男子プロレスは体のぶつかり合いがすごいし、うん、なんかこう女子プロレスっていうジャンルだと思うんですよね。なるほどね、はい、プロレスっていう中の女子プロレスじゃなくて、はい、もう女子プロレスっていうジャンル、うんはい、だからなんかこうそこでこうなんかなんていうか見劣りしてるとかそう思わないでほしいって女子プロレスラーなんだからもう自信持ってよって本当思う、はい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 、結構やっぱね、はい、何においてもなんか独自の哲学みたいなのがあって面白いですね、うん、自分的にはその女子プロレス、はい、自分もやってる女子プロレスの売り、うん、私のここを見てみたいなのは何かあります？女子は、うん、えぐいえぐいね。えぐい。あなたの相方えぐいね。えぐい。特にえぐいね。私あのアリさんにここあのエルボで貫通させられて12針縫いましたから。貫通。貫通しました。ここの顎って言うんですか。ここ。うん、穴開いたの。穴開きました。うひ。貫通しました。いや俺もね何の大会のどの試合とか覚えてないけど、う
中島ありさんのエルボーを見て、はい、これは食らいたくねえなと思ったもんね。食らいたくないですね、うん、でも思ってるんですけど、リング上だと剣じゃねえ、初めてあの子に殺意を覚えたんですよやり返してやるみたいな。 あの子もすごくない、つくしですか。そうそう、つくしはもう、つくしはすごいですよ。あの子えぐいよね。えぐいですね。でもなんかそういう感情のぶつかり合いを見てほしい、うん、なるほどね。うん、ね、パッと見華やかな、ね、はい、風に見えるけど、そんな中にも、ね、はい、そういうえぐい入れ合いみたいなのがね、うん、魅力かなと思います、ね、はい、はい、そんな中で、はい、まあね、もう本当これつっかにしか聞けないかもわかんないですけど、女子プロ大賞を、ね、受賞しましたね、はい、あれ何年ですか。2018年です。2018年、女子プロ大賞、はい、女子プロ大賞受賞するために、はい、まあ、必要なこと、あ、はい、どうすれば、ね、今多分女子プロ大賞受賞したい、ね、狙ってる、ね、女子選手いっぱいいると思うんですけど、まあ、すでに受賞経験者としては、はい、何をどうすればそこにたどり着けるのかっていうアドバイスを、まあ、トースポさんのってことですよね。そうね、うん、あの私が思ったのは、うん、受賞するために、うん、これをやろう、ああしよう、ベルト取ろうって言ったら絶対取れないと思うんですよ。お、深い、うん、はい、だから女子プロレスを広めるためにやってきた行動が結果受賞につながったと思ってるので、うん、なんかその女子プロ大賞を取るためにやろうと思った行動は多分響かないと思う。うん、一つもないね、うん、でもそうだね、そういえばあのいろんな取材ごとに必ずコスチュームで行くじゃん、はいはい、それも多分その一環だよね。そうですね、歌舞伎町行ったし、歌舞伎町でこれやってるのなんかで見たな。大阪とか仙台城とか、うん、あとどこ行きました、山手線とかも行きましたし、あ、山手線ね、うん、それも女子プロレスっていうジャンルをやっぱ広めたいから。そうですだよね、はい、うん、でやって女子プロレスのためにと思ってやってたら、それがまあ女子プロ大賞っていう評価で後からついてきたみたいな感じかな、はい、そう思ってます。うーん、これも深い話ですよ。大賞を取った人からしか聞けない話ですねこれは。はい、ああ分かったか君たち和光堂よ。じゃあそんなつっかも実はプロレスをやめたいななんて思ったことはあったりするでしょうか。やめたいなっていうか、いつやめたいなって思ったことあります？俺はない。私ないんですよ。あ、そう、ないんですよ。俺もない、うん、だって好きだから、うん、なんか多分こう始めることよりもやめることの方が勇気いりません？いるですよね、うん、今でやりたいことやれてる自分が幸せすぎて、はい、これがなくなった時の自分のなんか人生の虚しさとか寂しさみたいなのは怖いね、はい、怖いですよね。怖い、何かがあって怪我をしたとか、うん、なんかもう東京にいれないとか、なんかそういう理由がない限り、うん、自らこう決断はできない。なるほどね、うん、とか言って明日やめますとか言うかもしれないけど、いやいやいやもう女子プロの寿、ねうん、引退とかね、はい、まあつっかに限ってなさそうだけど、おいおいって言っちゃったいやでもさ、じゃあもう一個ぶっこんだら、はい、ね、例えば新しく彼氏とかができて、うん、もう好きでしょうがない、はい、この彼氏が大好きでしょうがないって彼氏に、はい、うん、もうちょっと女子プロやめてくんない、あ、その時点でもうさよならですね。あ、あともう無理、本当無理、そういう人とは付き合えない。無理です無理です、はい、あーだって皆さん、はい、じゃあもう女子プロレスラーの藤本司をもうプライベートでも応援するよ、バックアップするよっていう人とじゃなきゃ付き合えないってことか。なんか自分が誇りに思ってる仕事をやめろっていう男って最悪じゃないですか。あ、それがプロレスに限らなくても嫌じゃないですか。うんうんうん、すごいね、やっぱ自分の考えがしっかりしてるんだね。はい、無理です、指図されるの無理おお、指図される、お前のためにプロレスやめてたまるかみたいな、はいはい、なんなら続けてやるって思っちゃいますね。むしろね、はい、いやいいなもうつっか、あの逆にあれですね、引退がもう見えてこないですねどうしましょう、はい、もう誰かこう飛び切りたい、一生独身の一生現役を見れるかもしれないです皆さん、はい、なんか女子の一つの魅力に儚さもあると思うんですよ、うん、
はかなさん、はい、いつ辞めるかわからないみたいな。あそう、ね、今しか見れない、うん、男子よりはそうだよね、はい、うん、なんかそれないのかなって思いました、うん、ないかもねなんかずっと見れてるような安心感はあるかもしれないね。そうなんですかね、うん、それはでも逆にそれが魅力かもしれない。うん、逆にこれでね、はい、ちょっと明日結婚するから引退しますみたいになったら、はい、そしたらそのツッカファンの多分落ち込み具合はすごいのかな。どうなんだろう、むしろ よかったねなのかな。でも私佐藤社長に、うん、うち の, あの、うん、アイスリモの代表なんですけど、ね、佐々木隆さんにそっくりな代表なんですけど、うん、脅したりしてますよ。本当にいつ辞めるか分かんないですからねっつって怖っそれ脅しに使ってるだけだろう明日は結婚するって言うかもしれないですよっつってお兄ちゃんいじめないでよまあまあ当分結婚はないということで安心してください皆さん久しぶりにやってまいりましたボールの一人ロケシリーズ、今回ですね視聴者の方からプロレス観戦した後におすすめのご飯屋さんはないかというリクエストをいただきましたのでちょっとねご紹介したいと思います。後楽園ホール来てるんでね、後楽園ホールでプロレスの観戦した後に行ってほしいなっていう僕のおすすめの店今から紹介したいと思います。行ってみます